東京 FM レディオドラゴンネクスト、菅野由依がお届けしています。さあ、今夜はゲストにこの方をお迎えしました。はーい、こんにちは。私はミーニングルストーンです。よろしくお願いします。アニョハセヨー。はい、ミーニングルストーンさんに来ていただきました。改めまして、韓国のシンガーソングライターということで、今日なんとこのレディオドラゴン初の通訳さんを交えてインタビューさせていただきます。通訳のダヨンさんもよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、初の韓国アーティストゲストということで、はい、今週青山の月見る君を思うで初の日本単独公演を行っていたということで、その来日してるタイミングってことで来てもらったんですけど、ミーニングフルストーンさんでなんて呼んだらいいですか？韓国人Kim Tutol. Kim Tutol? Kim Tutol. Yes. Oh. So you can call me just Stone or Tutol. ストーンかトゥトルで呼んでください。どっちがいいかな？トゥットル可愛いからトゥットルちゃんにしようかな。トゥットルちゃん。トゥトル。お願いします。私はゆいぴと呼んでください。はい。いろいろ聞いていきたいと思うんですけど、まずプロフィール的なところから言うと、ミーニングフルストーンさんは1996年生まれで今29歳ってことですけど、どんな音楽聴いて育ってきたんですか？まあ今はね、本当に K-POP のイメージが日本ではすごい強いんですけど。그 당시에는 막 K-pop 아이돌이 1세대가 엄청 자라나는 세대였어요. 그래서 다들 빅뱅, 소녀시대 이런 아이돌 음악들을 들었어요. 当時にはなんか K-POP アイドルがなんか生まれ始める、なんか育ち始める時代だったので、当時にはビッグバングか少女時代の音楽をたくさん聴きました。ね、そこから自分で作るようになっていく、その興味を持ったタイミングはどういうところだったんですか？그래서 저는 아이돌 음악에 어렸을 때부터 관심이 없었는데요. 왜냐하면은 그냥 해외 음악 이를테면 그때 에이브릴 라빈이라든지 팝펑크가 유행했었어서 자연스럽게 외국 음악을 많이 접하게 됐습니다. 小さい頃は実はアイドル音楽にはあまり興味がなかったんですけど、でもその代わりにエイブリル・ラビンとかなんかポップパンク的な音楽に興味がいっぱいあったので、そういう音楽をいっぱい聴きました。そこから自分でプレイしていくようになったのはどういうきっかけだったんですか？중학교 3학년 때 아빠가 처음 통기타를 사주셨는데, 제가 졸라서 사달라고. 그때 이제 학교에서 밴드 동아리를 하면서 기타를 그때 처음 잡게 됐던 것 같습니다. 中学校3年生の時、お父さんが初めてアクスティックギターを買ってくださって、その時から初めて演奏を始めました。で、このトゥットルちゃんはですね、その前にも小学生の時に童謡の大会に出場したりとか、あとギターとか伝統楽器のカヤグム、琴に似た楽器ですね、を弾いたりとか、チェロ習ってクラシックやってたりとか、本当にもういろんなジャンルを横断してきて、でもやっぱギターを持った時がこれだってなったんですかね、その自分の音楽性を決める。피아노를 한 7살 때부터 배웠는데, 피아노를 치면서 나는 되게 역시 작사 작곡은 못하겠다라 생각했는데, 기타를 딱 잡고선 나는 왠지 뮤지션이 될 수 있을 것 같아. 이건 되게 내 악기야. 나랑 몸에 착 붙어. 이렇게 느꼈었어요. 7歳頃からずっとピアノを弾いてたんですけど、その時はなんか作曲は無理かなって思ってたんですけど、ギターを初めて演奏した時、これは私のものだ、なんかミュージシャンに行けるなって思って、それから始めました。初めからシンガーソングライターとして活動してたんですか？ 처음부터 싱어송라이터로 활동하신 건가요? 그랬어요. 그러니까 사실 뮤지션이 너무 빅 드림인 것 같아서 일단 통기타로 뭐라도 하면서 사람들한테 보여주고 싶은 마음이 커서, 그래서 싱어송라이터로 먼저 데뷔하게 된 것 같습니다. そうですね。なんかミュージシャンって言えばなんか大きな夢すぎるみたいで、ちょっと最初はなんかアクスティックギターで何でも人々に聴かせてあげようと思って、それでシンガーソングライターで始めました。社会活動家になろうと思ってた時期も
あったっていうことですけど、そこからこう音楽とのその交わりというか、その思いは今の音楽活動にもつながってたりするんですか？ 그런 것 같아요. 제가 사회학과에 진학했는데 대학교 때 그때 뭔가 사회 부조리한 면들을 알게 되면서 나는 음악으로 세상을 바꿔보고 싶다. 내가 할 수 있는 건 좋아하는 노래를 부르면서 이 세상을 좀 밝게 바꾸는 것이겠구나 이런 생각을 해서 처음에는 그런 사회적인 이슈가 담긴 노래를 많이 만들었습니다. サイ学科いいんご 맞아요. そうですね。なんか、大学では社会科学学部に進学してたんですけど、勉強をしながら、なんか社会のいろんな不条理の面を実感して、その問題たちをなんか解消とか解決したいなと思って、まずはこの世の中を明るくすることができる音楽を作りたいなと思いました。そこからこうミーニングフルストーンっていう石一つにも意味があるっていうね言葉ですけど、これはどんな由来があるんですか？ 제가 김지민이라는 본명을 가지고 있는데요. 그게 순 한글로 풀면 뜻이 있는 옥돌이라는 뜻입니다. 그래서 활동명을 고민하다가 뭔가 왜 내 이름을 이렇게 부모님이 지어주셨을까 했을 때 되게 멋있다. 모든 세상의 모든 것들 작은 돌멩이 하나도 다 뜻이 있다는 거구나라고 생각해서 그래서 그런 음악을 만들고 부르고 싶어서 그렇게 지었습니다. そうですね。私の韓国の名前は金智民という名前なんですけど、これを韓国語で訳すると名前のあるオクトルといって、オクトルって言えばなんか韓国の伝統的な宝石の石なんですけど、その意味をちょっと考えてみたら、この私のお父さんとお母さんがこの名前をつけてくださった理由を考えてみたら、なんか小さな石一つにも大事な意味がある、何でも意味があるっていうことだなと思って、なんかそういう音楽を作りたくて今もそういう活動をしてます。いい名前、素敵ありがとうございます。素晴らしい。じゃあここでそんなミーニングフルストーンさんの最新アルバムエンジェルインタビューから一曲聴かせてもらいたいと思います。曲紹介お願いします。はい。이 노래는 제가 명상 중에 천사랑 대화한 이야기를 담고 있는데요. 제가 태어나기도 전에 저를 지켜보고 있었던 아주 먼 우주에 존재하는 별이 저에게 들려주는 이야기입니다. この曲は私が瞑想をしていた時、天使さんと話した内容を込めた曲なんですけど、私が生まれる前に遠くの宇宙に存在してた星の物語です。This song is named Supernova. Radio Dragon Next. お送りしたのは今夜のゲスト、ミーニングフルストーンセカンドアルバムエンジェルインタビューからスーパーノヴァでした。はい。曲中にね、もう写真を撮りまくってましたね。もう3人で。すごい、韓国のなんか今流行ってる写真の撮り方を教えてもらいました。すっごい上からこう後頭部撮るみたいなやつ流行ってるらしい。ちょっと、後で多分何かに上がるかもしれない。はい。で、このスーパーノヴァは、このセカンドアルバムエンジェルインタビューの1曲目を飾る曲です。すごくこうドリーミーで、こう神聖な空気の曲ですけど、こう、どんな曲を目指して作っていったんですか？ 정확하게 꿈꾸는 것 같은 이미지를 주고 싶었던 것 같습니다. 正確にはちょっと夢を見るみたいなイメージを考えて、なんかそういう感じを与えたいなって思いました。さっき曲紹介でその天使とこう会話をした時のことっていう、なんかその詳細を聞いてもいいですか？ 제가 매일매일 아침에 일어나서 명상을 하는데요. 어떤 날은 마음속에 되게 따뜻한 바람이 불면서 제가 한 번도 들어보지 못한 말을 느낄 때가 있어요. 그걸 번역해 주시겠어요? 毎朝瞑想してるんですけど、なんかある日は心の中に暖かい風がして、なんか今まで一回も感じたことがない言葉を感じる時があります。
그래서 저는 그게 제 자신이 저에게 해주는 말이라고 생각할 수도 있었지만 뭐랄까 이 슈퍼노바라는 가사에 너는 내가 들어본 가장 아름다운 음악이라는 가사가 나오는데 그 말이 그때 명상에서 들었던 말이었거든요. 그 말을 들으면서 되게 눈물을 흘렸던 기억이 나요. 이건 분명히 나를 지켜주고 있는 천사가 나에게 전하는 말이다. 그래서 천사라고 부르게 되었습니다. で、その言葉をなんか自分が自分に対して言ってることだと思えるかもしれませんけど、曲の中であなたは私が今まで聴いてきた歌詞の中で一番美しい音楽っていう歌詞があるんですけど、その歌詞が天使さんが私にしてくれてる言葉だと思って、ちょっと涙を流したことがあります。それは、その言葉は私を守ってくれる天使さんが私に伝えてくれた言葉だと思って、それでそういう天使さんの会話を曲の中に入れました。じゃあ毎日こう会えるんですか？その天使には。 그럼 매일매일 천사상관을 만나시는 건가요? 매일 찾아오진 않은 것 같고 제가 뭐랄까 제 자신과 깊게 연결될 때만 느껴지는 것 같아요. 천사가. 毎日ではないんですけど、自分自身ととても深くつながる時だけ招いてくれる天使さんだと思います。すごい偶然なんですけど、私自分のブランドやってて、今期のブランドのテーマがハイヤーエンジェルっていう、本当まさにこの自分のここの高いところにいてくれる天使っていうのをテーマに作ってて、なんかそれはこう自分を守ってくれる、聖域を守ってくれるものでもあるし、こう自分を一番信じてくれるものでもある。だからすごい近いものを感じて分かるってとっても思いました。 옷 브랜드를 하고 계시는데 이번에 런칭하신 그 테마 주제가 그 천사라고 그래서 자신을 제일 믿어주기도 하고 자신을 지켜주기도 하는 천사라서 제일 가까운 존재라고 생각하신대요. 그래서 이 곡을 들으면서 완전 뚜돌 씨가 느끼는 감정 완전 공감하셨다고. すごいこのタイミングで会えてすごい嬉しいなと思ったんですけど、なんかそういう天使からのこう声を聞いたりとか、そういう感覚をこう音楽で伝えるなんかメッセンジャー的な役割を自分では感じてたりしますか？ 그런 것 같아요. 근데 어떤 음악적 영감도 분명히 있지만 제 삶 전반적으로 저에게 가장 필요한 위로와 조언을 주는 존재라서 그 자연스럽게 그냥 음악 안에 녹아드는 것 같습니다. そうですね。なんか天使さんは私に音楽的なインスピレーションを与えてくれる存在でもあるんですけど、私を慰めてくれたり、なんかアドバイスをしてくれたりしてる大切な音楽的な存在だと思います。いやこのアルバムの中でもこうさっきのスーパーノヴァみたいなこう柔らかく幻想的な曲もあれば、もうすごいシューゲイザーグランジ的なムードの曲もあったりとか、最後の方はねもうハードなテクノで終わっていったりとか、本当にこういろんな音楽性が幅が広いですよね。どんなアルバムにしようって制作はしていったんですか？ 사실 저는 계획을 했다기보다는 그냥 정말 마음이 가는 대로 만들었어요. 이렇게 말하면 덜 멋져 보일지 모르겠지만 그냥 정말 천사 인터뷰라는 주제에 맞게 천사가 저에게 전해준 모든 말들을 담은 곡들을 전부 다 넣고자 했습니다. 그래서 이런저런 장르들이 다 섞여 있었고 그게 가장 저답다고 느껴서 그렇게 만들게 되었습니다. そうですね。最初からなんか計画をいっぱいしたわけではないんですけど、なんか心の行くまま、自分の心が行くままにしました。なんかこう言ったらあんまりかっこよくなく見えるかもしれませんけど、なんか天使さんと話して、天使さんとの会話を入れたっていうそのテーマ、主題に合わせて天使さんが私にしてくれた言葉を全部込めたっていう感じのアルバムです。それで一番自分らしいアルバムだとも思います。この最後11曲目12曲目でこうとてもハードになってこうテクノで終わっていくっていう、この展開は
アイデアはどう生まれたんですか？그 これこうなってくのよ。びっくりするから。 테크노 넣으시겠다고 한 아이디어는 어떻게 얻으셨는지. 사실 이 천사 인터뷰가 되게 뭔가 성스러울 것 같고 소녀스러울 것 같고 하는 느낌이 있는데 그 모든 이미지를 맨 마지막 트랙에서 다 부셔버리고 싶었어요. 그냥 이거 다 진지한 이야기고 뭐고 막 명상이 이런 거 다 집어치우고 그냥 다 같이 춤추면서 그냥 이 순간을 즐겁게 살자라는 이야기를 하고 싶었던 것 같아요. そうですね。なんか天使さんって言えばなんか聖なる少女のイメージがあると思うんですけど、それを全部壊してみたいっていう気分がしました。なんかめっちゃ真面目で瞑想そういう話は全部ほっといて全部自由になりたいで、最後にはなんかみんなで楽しく踊りたいっていう気持ちを込めた曲です。最高にかっこいい終わり方。 너무 멋있는 마무리법이라고 생각하시네요. 감사합니다. で、そんなミーニングフルストーンさんは今週の火曜日に青山月見る君を思うでの初の日本単独公演開催されてました。これまで日本は来たことありましたか？한 6번, 7번 정도 되는 것 같고 대개로는 시골을 정말 많이 갔습니다. 오키나와도 갔었고. 6、7回ぐらい日本に来たことがあって、でも大体田舎にずっといてました。と沖縄にも行ったことがあります。はい。東京でのライブはどうでした？ 도쿄에서의 라이브는 어떠셨나요? 너무 이빠이 우레시 데스. かわいい。 너무 재밌었고 진짜 너무 행복했고 다음에 너무 진짜 정말 또 오고 싶었어요. 本当に楽しくて幸せでした。本当に今度また来たいです。ご飯とか食べれましたか？日本の。 일본 식사는 하셨나요? 일본에서 밥을 근데 드셨나요? 한국에서도 일식을 너무 많이 먹는데 진짜 그 음식 생각을 너무 많이 기대하고 왔어요, 사실. 그러니까 한국 でも和食いっぱい食べるらしくて、だからなんか公演する前もなんかここでご飯食べるつもりで、なんかめっちゃドキドキしてたらしい。ご飯にもドキドキしながら。さっき日本のねファッションも好きってね言ってましたけど、音楽以外でもこう日本の好きなカルチャーみたいなのありますか？ 일단 그 히스테릭 글래머. 히스테릭 글래머. 너무 좋아하고 그리고 사실 제가 애니메이션에 입문한 지는 얼마 안 돼서 좋아한다고 말할 순 있을지 모르겠지만 장송의 프리랜을 너무너무 좋아하고 그리고 개인적으로 일본 막 연애 문화 이런 것도 좀 궁금합니다. 그냥. なんか服って言えば日本のヒスタリックグラマーというブランド大好きですし、あとはアニメには最近入門したばかりで、なんか大好きとははっきり言えないんですけど、想像のフリーダン、そのアニメ大好きならしくて、あと最後には日本の恋愛文化にめっちゃ興味があるらしい。どういうことなんだろう。日本の韓国って結構男性がめちゃくちゃ優しくて女性強い印象。日本の恋愛ってどういうイメージ？ 뭔가 한국 연애라고 하면은 남자가 엄청 상냥하고 여자가 되게 기가 센 이미지가 있대요. 근데 어떻게 생각하시는지? 정확하게 맞습니다. 正確だった。ですよね。ですよね。女性がすごい強いから。日本の恋愛か。なんかどういうところに興味があるんですか？ 일본 남자들은 한국 남자랑 어떻게 다른지가 궁금해요. 그러니까 한국の男性と日本の男性との違いが気になるみたいです。確かに日本はね亭主関白とかまだあるからね、こうなんか韓国人の人は多分びっくりしちゃうかもしれないですよね。どんな感じ？すごい男性が強くてこう女性が一歩後ろ3歩歩くみたいなのがあって、それを蹴散らしてほしいですね。 뭔가 일본에서는 아직도 남성이 앞에 서고 여자가 막 한 발 뒤에 물러나 있는 그런 게 진짜 심하대요. 그래서 그런 걸 좀 혼내줬으면 좋겠다고. やばい、恋バナ盛り上がっちゃう。もうちょっとしたいけど。 연애하시 너무 더 하고 싶으시다고 계속. 今度ゆっくりしましょう、恋バナも。 다음에 좀 더 느긋이하세요. 좋아요. 日本の音楽も聞いたりしますか？ 자주 듣는다고 하면 그러니까 음악을 오히려 하는 사람이라서 저 일본 음악 좋아해 이렇게 말하기가 되게 조심스러운데 되게
저는 이치코 아오바를 사실 너무너무너무 좋아했어서 집에 사인도 있고 공연도 한국에서도 여러 번 보러 가고 그 외에다 시에라링고도 정말 좋아하고요. 그리고 그 메이헤랑 메네라가 자꾸 생각이 나네. 이름 생각이 안 나. 일단 그 두 그러니까. 아티스트를 좋아합니다. 그 아티스트 이름 다시 뭐였죠? 이치코 아오바. 이치코 아오바とシーナ아오바イチコとシーナリンゴさんが好きならしくて、でもなんか音楽が食な人なので、なんか日本の音楽が大好きですとはなんか自信ありには言えないんですけど、この二人のアーティストが一番好きならしいです。ナイスセンス。ナイスセンス。ナイスセンス。素晴らしい。じゃあもう一曲ミーニングフルストンさん曲お届けしたいと思います。次の曲はどんな曲ですか？ 다음 곡은 어떤 곡인지 네. 소개해 줄 수 있나요? 네, 다음 곡은 비 오는 거리에서 춤을 추자라는 곡입니다. Next song is Dancing in the Rain. Radio Dragon Next. お送りしたのは今夜のゲスト、ミーニングフルストーン、ダンシングインザレインでした。もう曲中恋バナが盛り上がっちゃって3人でもうずっとめちゃくちゃ楽しかったです韓国人と日本人の男性の違いというのでね、日本人の人がこうなんかおごられ論争とかね、荷物持たないとかやってんのが信じられないというおっしゃっておりました。はい。 그래서 연애 얘기했다고 그 가방 들어주는지 안 들어주는지 밥 사는지 안 사는지 엄청 재밌었다고 얘기했어요. みんな韓国行ったらいいですね。はい。すごいもうインディーロックのね、この質感がすっごいかっこいい一曲ですけど、なんでこの曲を選んでくれたんですか？ 이 곡이 가장 라이브 할 때 사랑을 많이 받았고, 어제 이 곡 하면서 그 일본 팬들이랑 같이 이렇게 뛰어놓은 게, 어제 그래서 비 오는 도쿄에서 춤을 추자 이렇게 도쿄로 바꿔서 불러서 그게 인상이 남아서 골랐습니다. ライブするときこの曲歌ったら一番リアクションがいい曲でこの曲を選んだし、あと昨日のライブでもこの曲を歌ったんですけど、なんか歌詞の中で雨が降ってる街じゃなくて雨が降ってる東京でみんなで踊ろうっていう歌詞で歌って、それがめっちゃ印象的だったのでこの曲を選びました。素敵、見たかったと思うんですけどこの後もまだライブがねあるんですね。日付変わって今日土曜日、お茶の水のディスクユニオンジャズ東京でインストアライブとサイン会が開催されます。これはどんなライブになりそうですか？ 이번 공연은 저의 어쿠스틱 공연으로 다른 매력을 또 보실 수 있을 것 같아요. 가장 농밀한 공연이 되지 않을까 싶습니다. 今回の公演はアクスティック公演になると思うんですけど、今までのライブとは違う魅力をお見せしたいと思います。今までの中で一番濃密な公演になるんじゃないかなって思います。アコースティックなんだ。距離もね近い感じですごい良さそうですね。日付変わって今日お昼の3時スタートでなんと入場無料。イベント参加方法や詳しい情報はディスクユニオンの公式 X 公式サイトをチェックしてください。行きたいな。 가고 싶으시대요. 너무 가고 싶으시다고. いやトゥットル超最高。めちゃくちゃ大好きになりました。音楽もすごい好きだったけど、なんか人も本当にね素敵で、また遊びに来てください。はい。 음악도 너무 좋은데 사람 자체가 너무 좋다고 다이스키가 됐다고 또 놀러와 달라고. ありがとうございます。韓国行ったらまた遊びましょう。 한국 가면 또 같이 놀죠. 너무 좋아요. 私もいいですか？ 3人で遊びましょう。最高。楽しかった。ということで今夜のゲストはミーニングフルストーンさんをお迎えしました。通訳のダイオンさんもありがとうございました。ありがとうございました。 Thank you so much. 東京 FM レディオドラゴンネクストは毎週金曜日深夜3時から東京 FM でオンエア中です。放送ではゲストパート以外にも毎週新しい音楽を紹介しています。ラジコというアプリで聞くこともできるのでぜひぜひチェックしてください。また毎週土曜日のお昼に番組のプレイリストも更新しています。 Spotify で Wave New Sounds Now というプレイリストを公開しているのでこちらもぜひフォローお願いします。